たに上陸を許してしまうとは。次は本気で戦わせてもらうわ。行け！我が敵を討て！我が敵を撃て！人間ごときが
ジェシカ様、見といてください。隙だらけだな。灼熱の炎で全てを飲み込め。のに力を。我が敵を撃て。さあ、私の腕の中で安らかにお眠り。我が敵を撃て。